はい。もらった？おー！え、色合いめっちゃ完璧じゃん。こよりこんこよこよや。え、な、似てない？こんこよあ、似てる。なんか似てるような気がする。ハラックスの頭脳。似てる。こよりだよ。似てる。だいぶ似てる。めっちゃ似てるやん。クッソこいつ似てるんだけど。天才か。やだ、あずき先輩にイライラしたくないよ。どうしよう。イライラしてるの。てーてーな。ちょっと奥。見て見て、本物いるよ、本物。本物いる。うわ、びっくりした。本物や。本物だ、コンコよ。それは偽物のコンコよ。あれは偽物のコンコよ。こっちが偽物か。何偽物が来てんだよ。乗ってた。ラクダに乗ることができる。ちょっと、坂本乗りなよ。いや、大丈夫です。もう一回乗っとけって。コンコよ。あ、どうもどうも。あ、アスナ、ズナ、ハクイ、コヤリだよ。コロテーテーよ。カミカミじゃない。ちなみに、うちの小豆の、あの、似てる白衣小よりのモノマネ聞いてきます？あ、聞いてきます。さっきカミカミだったからね。うん、もう一回。もう一回。はい。はい。コンコよー、ハラックスの頭脳白衣似てる小よりだよー。はい、似てるー。はい、似てる。はい、似てる。はい、相当似てる、相当似てる。ちょっと待って、なんかどっちの小よりが喋ってるのか分かんなくなってきた。はい、はい、はい、はい。マジで分かんなかった。はいはいあたり。え、今ね、僕も混ざってたんだよ。そこまで聞いた。え、嘘。3人ぐらいいた。やめてよ。今3人いた。え、3人いたんだ。頭おかしくなった。マジで分かんなかったわ。